主怒ってるん？なんか距離がって言ってたけど、なんだ距離って。誰かまた言うたん？僕は言うてないで。僕も言うてへん？ほんなら誰？パパ？なんか言うたような記憶はあるぞ。なんて言うた？別にわし怒られるようなことは言うてへんで。主は近くで見るとあれやなって言うたぐらいなもんで。違うねん。あれやなって言うから怒んねん。そういう時はもうはっきり言うてあげんと。じゃあ主に可愛いなとか綺麗やなって言うた方がよかった？そんな恥ずかしいことわし。違う。そういうことじゃないねん。あんな。ちょっと来たやん。うわー、化け物って言うたらほら出てみや、悪やん。これが褒め言葉っていうねん。わかったパパ。なるほどな。